はい、今回は妖怪ウォッチ新打ち2をやっていきたいと思います。その前にちょっと言いたいことがあるんですけど、本当にね、妖怪ウォッチはね、見たことはちょっとあるんですけど、やったこともないし、ちょっとどんなゲームかもわからないんですけど、一応なんか間違えたところとか、ちょっとそこおかしいとか、そういうのがあったら、まあコメントとかにも書いてほしいと思います。本当に初見プレイです。じゃあやっていきたいと思います。ちょっとね、ちょっと早く来たのでやっていきたいと思います。はじめから本当にね、初見なので何にもわかりません。どんなストーリーか。じゃあ男の子で、名前か、これでいいかな。オッケー。妖怪ウォッチ新打ちじゃあやっていきましょう。実在の人物、地名、団体などには一切関係ありません。オッケー。本体の時計機能を使用しています。本体に設定されている時刻を変更すると正しく進行できなくなる可能性があります。じゃあそこだけ注意すればいいのかな。で、SD カードにセーブデータとは別に追加データを保存します。じゃあやっていきたいと思います。本当に初見プレイです。なんだろうこの3体が。わからない。まあ一応妖怪が出ることは知ってるんですよね。お、家だ。ここに多分僕が住んでるね。道具？これか。あれが妖怪ウォッチかな。おお、光ってるね。あれ消えた。盗まれたっていうことかな。本当に、まあ、この実況プレイは、この妖怪ウォッチは、まあ、多分ゆっくり行くかもしれません。お、朝になるかな？朝だ。お、来た。消えた妖怪ウォッチ。これはお母さん。あと5分。あと5分だけ寝かせて。おお、起きた。お、来た。移動の操作はスライドパッド。で、B ボタンでダッシュ。で、話しかけてみよう。1階にいるお母さんのところに行って話しかけてみよう。じゃあ行こう。目的、お母さんのところへ行こう。へえ、これが僕の家なんだね。で、B でこうやって走れる。OK。ここなんだろう。多分お母さんの部屋かな。お父さんと。じゃあ、下に行って。で、お、いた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 。話す。お、なんだろう。日記をつけてセーブしよう。メインメニューにある日記を選ぶと、遊んだところまでの状態をセーブできるぞ。
セーブかな。じゃあ、外にいるお父さんのところへ行こう。間違えた。じゃあ一応メインメニューで、どれだ？日記ですね。これを押すと、それで、セーブデータでセーブできるんですよね。じゃあ一応セーブします。おー、来た。よっしゃー。はい、という、あれ？なんだろう。持ち物クエストとかありますね。設定とか。まあいいや。じゃあ行こう。外に行って、ここですね。お父さん。出かける。じゃあ行こう。お、来た。商店街かな？本屋さん。なんだろう、そこ。なんとかマート。お、おもちゃ屋さんかな？家に帰るかな？おまんじゅうとか買っていかない？じゃあおまんじゅう買いに行くんですね。おー、来たね、ドクロ屋。元祖と本家。お父さん、お母さん、どっちで買うの？あ、二つあるんだね。お父さんは元祖。で、お母さんが本家ですね。おっと、なんか始まったぞ。おっと、お父さんとお母さんがね、別れたね。本家か元祖。どっちだろう。お、来た。おまんじゅうの金として1000円もらった。もちろん元祖だよね。お父さんは元祖。お母さんは本家。まあ、こっちはね、どっちにしよっかな。悩む。起きた。どっちを選ぶ？さて、元祖まんじゅうと本家まんじゅう。あなたはどちらを買いますか？これで決まるんだね。本家と元祖。どっちにしよう。これは、お母さんの方に行こっかな。じゃあ、こっちで行きたいと思います。本家。本家ドクロ屋のまんじゅうはどうだい？家族サイズの8個入りは900円。おお、じゃあ、100円。100円か。100円余るのかな。じゃあ、買っていきます。来たー、本家まんじゅうを手に入れた。おまんじゅうを持って帰ろう。で、お母さんと話すのかな。
本家饅頭を手渡した。先に帰り、帰る。家近いんだね。じゃあ帰ろう。悲しそうに帰ってる。お、誰だ？クマ。感知。友達かな？なんだろう。おっと、これ、メガウォッチ、時計か。て、時計？おー、かっこいいね。3ヶ月もかかったんだ。全部で108の機能。持ってないの？どうなんだろう。じゃあ行こう。まずは家に地図の目的地を目指そう。じゃあ行きます。まずは家に虫網を取りに家に帰ろう。じゃあ行きます。家はこっちか。ああ、こうやってなんか走れなくなるんだ。あ、もう少しだ。あれ？あ、ここか。じゃあ家に入ります。確か虫網はこの前庭に置いたからあそこにあるはずだ。キッチンから庭に出てみよう。じゃあここですね。お、来た。これです。虫網。虫網を手に入れた。三角公園へ虫取りに行こう。オッケー。あ、ここか。よし。じゃあ今から公園に行きます。おー。おー、やばいやばい。おー、ギリギリ。ここか。おー、みんな集まってるね。誰だ？この人は。ふみちゃん。誰が一番レアな虫を捕まえるか。お、なんだろう。スーパー黒蜜。3個手に入れた。それを使うと虫が取れやすくなるんだよ。ありがとう。じゃあ行こう。おお、みんな行ったね。じゃあ行こう。木や草むらに近づくとこのなんか虫眼鏡が現れます。じゃあ行こう。木や草花を調べて虫を捕まえよう。お、じゃあこれまず行こう。お、いたいたいた。お、ここにもいるね。あ、これか。わかんない。ふっ。あ、これダメなんだ。じゃあもう一回。よし、次当てる。ここだ。おお、よし。ゲットかな？ゲット！よーし。カナブン。ここにはもういない。じゃあ戻ります。じゃあ次は、お。
これなんだろう、セミ？ここ。よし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 。ゲット。なんだろう、アブラゼミ。もういない。一人逃げちゃったからね。一匹。じゃあ戻ろう。あっちにもあるね。お、ここにもある。じゃあ行こう。お、次なんだろう。これは欲しい。いけいけ。お、ゲットかな、ゲット。よーし。お、ミンミンゼミ。これはなんかレアみたいだね。なんだ？お。終わった。一番レアな虫を捕まえたのはカブトムシをゲットしたクマだね。へえ、カブトムシゲットしたんだ。お、生き物図鑑のアプリを手に入れた。コンビニに行くんだね。お、ここだ。お、アイスか。いいね、アイスは。みんな帰った。じゃあ僕も帰ろうかな。お、なんだろう。お、思い出屋。思い出屋。気になる場所へ行ってみよう。ここ行ってみようかな。ここ行かないと。お、なんだろう。ちょっと入ってみようかな。じゃあ行こう。入る。今回はね、ここをやって終わりたいと思います。いらっしゃい。お、時計じゃん。メガウォッチ。お、100円。100円ってさっきお釣りで100円持ってるから買える。おー、やった。やった！不思議な時計を手に入れた。おお、まただ。なんだこれは。お、思い出屋の前でガチャを回そう。じゃあこれをやって終わりたいと思います、今回は。これか。これかな。ガチャ。お、このガチャかな。なんか古そうだね。お、100円。あれ？時計で100円払ったんじゃないの？これってただの石だよね。いらない。お、なんだ。うわ、なんだ今の。
おお、開けるんだ。わかったよ。何が来るんだ？おお、来た。なんか、これなんだ？私は妖怪羊のウィスパー。ウィスパー。羊となる。ウィッスウィスパー。妖怪。なんだろう。妖怪ウォッチ。コミュニケーションツール。妖怪レンズ。お。うわー、なにこれ。あ、これが思い出？あ、全部忘れてたんだ。ジバニャン、ウィスパー、そして妖怪ウォッチのこと。あ、あれ？そういえばジバニャンは？魚屋の交差点行ってみましょう。じゃあ、ということで、次回はジバニャンを探しに交差点へ行こうやっていきたいと思います。今回はね、ここまでにしたいと思います。ということで、見てくれてありがとうございます。あと、チャンネル登録もお願いします。では、さよならー。